チャンダラちゃんのお母さんが作ってくれたらしいこのご飯とで、チャンダラちゃんが今温めてこれ全部準備してくれた。なんか美味しいやつ初めて食べてる。もうめちゃめちゃ不思議な味するね、めちゃめちゃ不思議な味する。ママが切ってくれた、うん、今はねとりあえずこの家優しすぎる。これからなんとか郊外に行くみたいですね。いや、メトロ、メトロに乗ります。地下鉄ではないんだけど、途中で地下になるけど。あ、そうだっけ。来て3度目のチャイティです、ね、今日の最初のチャイティ、今日の最初のチャイティはこちらです。ここのショップの URL 下に貼っておきますね。みんなチャイを楽しんで、みんなチャイ楽しみながらタバコを吸っていますね。あ、俺タバコ吸ってるやん。レモンと塩を塗りたくって完成ですね。インドのおばちゃん、リモン出しちゃう。めっちゃ買うおばちゃん。おー、なるほど。どこに Thank you。 いただきます。いただきます。うまっ。うまい？グッズ？うまいに決まっとるやないか。はい。はい。バンガロールではね、あんまナマステって言わんらしいもん。普通にハローって言うらしいよ。ナマステって昨日言ったんだけど、ストリートフードの店で。そしたらチャンダナちゃんがもう今ナマステなんて言わないよみんなって言われた。ナマステの時代は終わったんだ。お前何買ってんの？チャイ。チャイやん。チャイがいねえだろ。大塚、今日2度目のチャイですね。1時間ぐらい前に飲んだ時。わあ、来ました。チキンカレー。今頼んでたものが全部来ました。これがチキンビリヤニですね。で、これがチキンカレーで、なんで。めっちゃよくね、この手で食べてる感じ、うん、肘を下げて、あ、ひどい、肘下げて。ビリヤニめっちゃうまい。もう辛いけど、明日ちょっとケツが心配になるけど、うまい。何のソースかけていくんだっけ。これは辛さを抑えるやつで、これは辛さを増させるやつ。まあ、簡単に言うとこっちはカレーだね。、うん、こっちはなんか
ヨーグルトみたいなソース。そうだね。どんな感じ今？エアテルのシムを買うとこです。多分230ルピーかな。エアテルからメールが来ました。繋がったぞと。多分来た来た来た。アポアポ繋がりましたね。イエス、ありがとう。結局またエアテル。またエアテルだ。前回来た時もエアテルなんて絶対やってるねと思ったのに、またエアテルだ。Thank you. Thank you. あ、すみません。Yeah. 俺の電話番号映したかい。あれ、1ヶ月間しか使わないけど。そう。1ヶ月間なら誰も電話してきていいよ。いやー、全然伝わんないこの綺麗さ。でも、まあ今ね。みんなでお酒を飲みながら映画を見ていました。バンガロール生活、充実してます。充実してますね。充実してます。なんか特に何も不具合がないというか、そう、なんか何も不満がなさすぎる。そう。楽しい。楽しい、ただ楽しい。楽しい。ルーフトップで、家のルーフトップで酒飲みながら映画見るっていう、ね、このウッドジョブっていうジャパニーズ忍び。お茶目なジュンさんと一緒に。イケメンユー。イケメンユーちゃんと一緒に。